山田先輩が持っていた懐中電灯をつけて小屋の中を照らすと、坂上の姿がありません。霊の存在を信じる坂上は、ミツルがリレーに参加したことで本物の霊が小屋に現れたと思い込み、恐怖に耐えかねて小屋から逃げ出したらしいのです。先輩は自分の考えた計画が予想以上にうまくいったのが得意らしく、大したご機嫌でした。僕は坂上のことが気になったので、小屋の付近へ坂上を探しに行きました。でも坂上は見つからず、仕方なく僕は合宿所に戻りました。ところが先輩と僕らが軽い気持ちでした冗談が大変な結果を招いてしまったんです。とうとう夜中になっても合宿所に坂上は戻ってこなかったんです。そのうち事情を知らないクラブの仲間や先生が騒ぎ始めたので、山田先輩と僕らは坂上をからかったことを言い出せなくなりました。翌朝、坂上は近くの崖の下で遺体で発見されました。不安内な山の中を歩いていて崖から落ちたのだろうということで、坂上の死は事故死として処理されました。3年後、僕は大学に進学し山岳部に入部しました。山田先輩も同じ大学に進んでいて、偶然山岳部に入っていましたけれど、昔の下級生に対する横暴ぶりはすっかり影を潜め、どちらかといえば影の薄い上級生になっていました。夏になって山岳部は山のコテージを借り切って夏合宿することになりました。合宿初日の晩、山岳部恒例の怪談大会が行われました。僕は3年前の坂上の事件が心に重くのしかかっていて、怪談なんか聞くのもするのもまっぴらごめんでした。山田先輩はと見ると、先輩も浮かない顔をしていたので、僕だけでなく先輩も亡くなった坂上のことが心のどこかに引っかかっているんだということが分かりました。よっぽど悪人でもない限り忘れられるわけがないんですけどね。怪談大会ではみんなを怖がらせようといろんな怪談が次から次へと披露されました。僕はといえばすっかりしらけきっていて、早く終わらないかなとそればかり考えていました。何番目かに同期の田中という男が怪談を始めました。田中は物静かで、どこか坂上を思い出させるところがあったので、僕はなんとなく彼を敬遠していました。その田中の話した怪談は、くしくも3年前山田先輩が坂上に語って聞かせた雪山の4人の話だったんです。僕は知らなかったけど、みんなの反応からそれが怪談としては手垢のついた話だということが分かりました。ところがお調子者の上級生がその怪談と同じ実験を今からしようじゃないかと言い出したので、僕と山田先輩は思わず顔を見合わせてしまいました。山田先輩と僕はいろいろ理由をつけて反対しましたが、酒の入った部員たちは逆に面白がってしまって、結局じゃんけんで負けた山田先輩と田中、他に2人の上級生が実験をすることになりました。コテージの一層を目張りして光が全く入らないようにしてから、山田先輩たち4人はその部屋に入って3年前と同じ方法で実験を始めました。残りの部員は隣室で実験の様子に耳を澄ませました。しかしいくら歩き回っても霊が現れるわけでもなく、じきに実験をしていたメンバーもバカらしくなったみたいで、次々目張りした部屋から出てきました。ところが山田先輩だけがいつまで経っても出てこないんです。気配からすると先輩は一人になっても壁に沿って歩き続けているみたいなんです。上級生の一人が隣室に行き、山田もういいよと言って部屋の明かりのスイッチを入れました。ところが部屋は真っ暗なままなんです。部屋の明かりが突然壊れてしまったらしいんです。実験前まではきちんとついていたのです。さすがにみんな薄気味悪くなって、誰かが持っていた懐中電灯をつけて部屋を照らしたんです。山田先輩は
急に懐中電灯の光に照らされても全然気にする様子もなく、奥に行くと壁際を歩き、角に行くと見えないタイプを叩いて立ち止め、しばらくしてまた歩き出し、次の角で誰かの背中を叩いて立ち止まるという動作を繰り返すんです。まるで僕らには見えない誰かとリレーしているみたいな。みんなは山田先輩が悪ふざけしていると思ったみたいでしたが、僕はそれを見たとき、冷たい手で心臓をぎゅっとつかまれたみたいでした。僕には山田先輩が3年前に亡くなった坂上を取り憑かれたように思えたんです。現実主義者のこの僕がです。それだけ山田先輩の行動は普通じゃなかったんです。今の僕は山田先輩が悪酔いしたんだと思って、なおも歩き続けようとする先輩を無理やり部屋から連れ出し、布団に寝かしつけたんです。その時山田先輩が坂上すまないとつぶやいたのを僕は耳にしてしまったんです。その時の僕の心境を察してください。やっぱりという気持ちと、まさかという気持ちがごちゃ混ぜになって何も考えられなくなったんです。その晩から山田先輩は高熱を出し寝込んでしまいました。僕はといえば、その次の日、適当な理由をつけて山を、そのまま山岳部を退部したんです。夏休みが終わり、大学が再開した時、山田先輩の姿はキャンパスにはありませんでした。風の噂では山田先輩は一身上の都合で大学を辞め、本当か嘘かは分かりませんが、修行僧としてどこかの寺に入ったということでした。今でも時々あの大学1年の夏合宿のことを思い出すんです。あの晩、暗闇で山田先輩とリレーゲームをしていた坂上の霊はいつの日か僕の前にも現れるのではないか、なんて本気で考えてしまう時もあるんです。でもこの世に霊なんか存在するわけがないんです。そうですよね、運転手さん。お願いだからそうだと言ってくださいよ。いかがでしたか。この日の出来事はほんの始まりでしかありません。もうこの町でタクシーを走らせるのをやめた方がいいんじゃないですか。これからあなたの周りでは不思議な現象が起こりますが、冷静さを失わないでください。運転には十分に注意してください。